毎日その国会で今の安倍内閣のやろうとしている安全保障法、これに反対の勢力がだんだん強くなってきて、それで世論調査も 50% 反対が増えちゃった。これはいつにかかってね、理解させようという努力の足りなさ、あるいはこれに参加している方自身が三権分立の原則を分かってないということです。憲法改正なんていうことはこの委員会ではできません。それこそ憲法違反です。この委員会そのものがやっぱり非常事態なんですね。それは今までやってきた憲法解釈、それからそれに基づいて作った安全保障法規、例えば自衛隊法も海上保安庁法もみんなそれでは日本国民と国土が守れなくなってきたと。そういう厳しい国際情勢の変化、現実的な問題に直面して、これは違憲も合憲もない、やらなきゃいけないことを安倍内閣がやってると、こういうふうに理解をしてあげるべきだと思います。つまりね、憲法論争っていうのは、憲法審議というのは衆議院なんかでやっていいもんでないわけです。それは本来ならば最高裁の仕事なんですね。で、最高裁が憲法の番人というか、それで役所でいうと法制局長官というのがその憲法合否を判断する行政官なんですね。だけどもそれでももう間に合わないと。そんな違憲か合憲かなんて言ってたらね、尖閣列島を取られちゃうという、もう現実の国家としての危機に直面して、今度のは本当にやり方としてはむちゃくちゃです。安全保障法っていうのを作って、60項目を今の各法を審議して改正するっていうのは大変だから、一つの法律でまとめてやってしまおうという安倍内閣のやはり3分の2の多数決を得られるだろうというね、公明党の支持も受けて、その自信の表れというか、あるいはちょっとこの頃になってくると安倍内閣が少しやりすぎるんじゃないかと、安全保障に関しては、そういうのが国民の反応になって出てきておると。それでこの大学の先生が違憲だ合憲だって、こういう重大な日本の安全を守るという重大なね問題について、これは行政の大きな課題であって、立法も司法も関係ないんですよね。それでそこの今の制度ではダメだということで、本当のことを認めましょうと。自衛隊は初めから違憲なんです。戦力はこれを保持しないって書いてあるけど、紛争解決のための戦力を保持しないと書いてあるけど、 F-15 を200機も持ってる空軍がどこにあります？アメリカと日本だけですね。サウジアラビアがとても F-25 ってのは高い戦闘機だったのね。それを変えたのは日本とアメリカ、もちろんアメリカですが、アメリカと日本とサウジアラビアだけだったんです。この頃はなんか他の国がちょっと買ってますけど、そんなね10個戦闘機対200機なんてね、アトリッション入れて200機、1個編隊18機っていうのが基本ですからね。それを持った航空自衛隊、それから宇宙にまで飛んでって飛んでくるミサイルを撃墜するパトリオット3型なんて対空ミサイル、こんなものをね20個中隊も持ってる国ってのはないんですよ。それからもっと大変なのは海上自衛隊、
海上自衛隊のイージスという高性能ミサイル艦、これはノドンなんか飛んできた時日本海に出待ち伏せてて落とそうという、一隻で十数発のミサイルに同時対処できるんですね。それでこれが日本はなんと6隻持ってるんです。アメリカがやっぱり十何隻持ってますけど、日本はその軍備がないはずの日本が対潜潜水艦、対空、対水上艦艇、三次元戦闘って言いますけど、三次元戦闘が行えるシステム艦、このミサイル艦を7000トンぐらいの、それを6隻も持ってる国っていうのはないんです。アメリカに次いで水上打撃艦艇において日本は世界に冠たるもんなんです。それで4国護衛隊軍の32隻いるわけでしょ。そんなね、ミサイル護衛艦を32隻も持ってると、しかも1護衛隊軍に1隻ずつヘリコプター搭載護衛艦で、事実上のヘリ空母、それを4国護衛隊軍が全部持ってると、こんな完成されたる艦隊ってのはないんですよ。それはなるほど。で、今弱いところ、潜水艦を16隻から22隻にしようとしてますし、それから護衛艦が全部交代でやっぱり尖閣防衛やんなきゃいけないから、それで今この32隻のほかに、その重要な軍港にそれぞれ、その警備の守る側の沿岸警備の護衛隊軍っていうのが10個体あるんです。で、2隻ずつ言いますから、予備のミサイル艦がもう20隻ある。だから艦隊の入れてイージス艦を入れると50隻ぐらいの素晴らしい近代的な海上艦艇を持ってる。これがね、戦力じゃなくて何なんですか。それをね、戦車を特車と呼びね、その階級の呼び方、陸海軍と呼ばずに海上自衛隊、陸上自衛隊、航空自衛隊という、したかむような名前にして階級も全部変えてやってはいますけれども、軍隊です。これはで、交戦権のない軍隊って変なもの作っちゃった。それでどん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 戦力は充実してるんですね。ですから今例えば尖閣沖で海空戦が始まっても、日本の航空自衛隊の F-15200機っていうのは中国全空軍に対して勝てます。それから潜水艦も今度22隻に増えますので、世界で本当に1、2を争うディーゼル機関の潜水艦ですけど、大変高性能な長時間潜航可能なもので、これもちょっとその方針さえ変えれば誘導ミサイルの大型トマホークっていうのを改装して積めば敵基地攻撃もできます。そのミサイルの基地攻撃は今法律的にもできないし能力的にもできないんですけど、その潜水艦が大型化してトマホーク積めば、これはもう隠れていてどこからでも敵の基地を攻撃することができると。海空軍はこのアジアだけじゃなくて世界において優秀な海軍なんですね。それから、リンパックというオーストラリア、ニュージーランド、それに韓国なんかも入りますけど、ハワイ沖で年に1回
ミサイルの射撃大会やなんかやってんです、競争。日本は常に上位にいます。で、その判定がね、アメリカの海軍のその海上自衛隊に対する判定ですけど、これがスーパーブって言うんです。エクセレントの上なんですね。もうとんでもなくうまいという評価をいただいている。今の体制でもすでにこれは戦力です。それから戦車でも百式戦車というのは15三地砲っていうのを積んで、その世界の今一番最新鋭の戦車っていうのは全部15三地砲積んでるんですけど、これを積んで、しかも走りながら照準して大砲を撃って目標に当てるという技術、これなんかも戦車師団が第二師団っていうのが戦車師団ですし、陸上のちょっと兵力が少ないと思いますけど、今度は尖閣が侵攻された時に備えて水陸両用戦闘部隊1個大体288名ですけど、大変精鋭な部隊をアメリカと合同して訓練し、教育訓練をし、これに予算も水陸両用戦車だの舟艇だのつけて、尖閣があった時に自衛隊が主力になってこれを奪還すると、こういう体制もできつつありますし、これだけの戦力、これを戦力と呼ばずに何と呼ぶのかと、非常に高性能の陸海空空三軍を持ってる日本国は平和愛好国で、戦争はしないけれども、その戦闘能力っていうのは非常に上がってるんですね。でそれをいろんな法律が平和目的で、自衛隊は海外に行かないっていう前提でたくさん法律作っちゃった。だから60ぐらいの法律の一部修正、それを今度の法案で一挙にやろうとしてるわけね。それで自衛隊は初めてそこで合憲になるんです。そういう今の憲法に違反をする、はっきり違反をする、集団的自衛権の解釈にしてもはっきり違反をするということが分かっているのは今度の改正案に載ってません。で、まず本来ならば順序から言うと憲法改正を先にやって、それから各法を変えるべきだったんでしょうけど、情勢が緊迫してきて間に合わないんです。そんな憲法改正を悠長に待ってるっていう。ですから今度のは憲法改正を前提とした、あるいは近くやる決意を持った上での安全保障関係法令の一斉一挙一発でもって全部解決しちゃおうという革命なんですよね。その革命の時に憲法を守って革命やるやつなんか言いやしないんで、その今その日本の安全保障の大革命が行われようとしてるんで、でこの委員会にいろんな無理があることは百も承知です。だから答弁をしておる防衛庁長官や官房長官は本当にご苦労だと思います。でもこの学者先生に決めさせるというわけいかないんです。この先生何にも知らないんだからね。で防衛というか具体的な安全保障行政なんかやったこともないし、そういう大学の先生じゃなくて、本来その意見合憲だっていうなら、その先生がこの委員会でそういう発言をして自分の発言でことが決まるんだと思っていること自体がね、憲法論議知らない人の議論ですね。だから三権分立っていう基本に戻って考えてみると、これはもともとおかしいんですよ。でそのこういうことをやること自体は非憲法的ではあるんだけどね。
だけれども情勢がそんなに今までみたいに悠長に安全保障行政を進学論争みたいなことをやってる暇がなくなっちゃったと。今尖閣が始まったらどうするんですか。違憲も合憲もありゃしない、戦わざるを得ないわけでしょ。そういうのに自衛隊が武器を使っちゃいけない。で、刑法36条7条、正当防衛と緊急避難でしょ。それの場合にしか人に危害を与えちゃいけないというのが今の防衛法規ですからね。だから、例えばその解釈も刑法35条、正当行為というのを引用すると、職務において行いたる行為はこれを罰せずという刑法35条にそう書いてあるんです。だから外科医がメスで患者を切り裂きますよね。メスを入れてお腹を切っちゃう。普通の人がやったら傷害罪です。ところが刑法35条でこれは業務特別ご業務行為と、その法律的な権限を与えられてる医師法で与えられてる外科医はそれやっていいよという、刑法35条正当業務行為っていうのがあるんです。どこの世界中軍隊っていうのは武器を使う組織なんですね。で、日本の自衛隊というのだけ警察官職務執行法第7条っていう警察官の拳銃使用と同じ法規でこの難しい国連の NGO 警備をやらされてる。で、この間から自衛官の危険性が増えてんじゃないか。当たり前です。自衛官っていうのは覚悟した上で志願して入ってる職種であって、でそれがいろいろな訓練を受けて戦技は身につけてるんだけど、それをやると法律違反であるという矛盾した状態で海外に出てますよね。で、この人たちリスクが高いの当たり前で、なんか自衛隊のリスクが高まったとか大丈夫かとかいう議論もおかしいんで、自衛隊ってのは本来的にそういう任務なんです。で、ただそれが戦死した時には特別の年金だとか遺族給付金だとか、そういう不足の、ま、悪いことが起こった時の救済策を考えてあげることの方が大事なんで、その太平洋戦争の時に禁止勲章をもらうと、一級の禁止勲章をもらった二等兵の遺族は一生涯食えたっていう年金がつくんですね。そういうような経済大国になって戦争で戦死した兵士が路頭に迷うというようなことがあってはならないんだって。だからどうやって死傷者の面倒を見るか、少尉軍人というよく昔言われてた、それに対してはいろんな特権が与えられて、国家が命令でもって戦地に行って敵と戦って戦死した場合、負傷した場合、それをどうするかという議論をすべきであって、危険が高まってるから こんな法律そのものが危険だっていう言い方はね、非常に筋の外れたものだと思います。だから国民全体に対してもそういうねごまかしを言うのをやめましょうと。それでみんな今本当のことを言い始めてるからフリクションが起こっちゃうんですね。それは日本の防衛論争そのものがフリクションというか偽りというか、現実の現場に戻すとどうにも説明のつかない矛盾に満ちたものだったと。それは自衛隊法そのものが初めから違憲だからなんです。で、どっかで途中で
何回もね改正をする機会があったのに、例えばサンフランシスコ平和条約で独立した時に自衛隊法は変えておくべきだったんですね。こういうもう何十年も手遅れの話ですけど、その責任は挙げて自民党にあります。だから自民党が今国民に対して長い間嘘言ってごめんねと言って謝って、戦車を特車なんて呼ばないで戦車と呼ぶ、陸軍海軍は陸軍海軍と呼ぶ、そういうね言葉のごまかしで何とかやろうとする日本のこれまでの政府の悪い癖なんですけど、それをこの際やめましょうと。この平和安全法はどうしてもこれを通しておかないと、もう尖閣だけじゃない小笠原諸島の密漁だって取り締まれないと。こんなことでいいんでしょうか。で、国民はそれみんな不安を感じてるから、一番最初この安保法をやろうとした安倍さんを支持した。ところが国会議論でもってどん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 ねバカ露呈してるからね、その国会議員がこんなにバカだということになると、国民はその人たちが作ろうとしている法律を全部疑ってかかります。で、この憲法の大学の先生で、この人たちがこんな重大な決定に参画してくるっていうのは良くないです。ですから初めから違憲な委員会、初めからもしもともと革命やろうっていう時にね、憲法違反も減ったくれもないんで、もう戦後70年本当にねじれちゃってた安全保障の問題、これを正す絶好の機会だと思います。安倍さん頑張ってください。